いっぱいあるね、片付け。片付け大変だー。大雑把な振り、まあでも初めは大きく振り分けてから行くのが正解への近道だと思うんだよね。これが大掃除のいるいらないの序盤って感じ。これはいる、これはいらない、捨てる捨てないのオンオフだと思う。一生できないけど。マジでさ、それこそ本当にチョコ先生がさ、僕ん家に来て、掃除したことを思い返してみると、先生がいない限り多分僕は全部いるって言ってた気がする。これはマジ、消費期限、賞味期限、2年前だけどいけるだろうみたいな。まだ僕はいけると思ったけど、先生はダメだと思うから、途中からさ、これ、何年前ってさ、めっちゃ言われてたの、僕。先生に。2年前のがあったよ。余裕にあった。それさ、言ってたんだけどさ、すごい怖かったのがね、途中から先生が無言になって片付け始めんの。今一体何を掃除してんのかなって。めちゃめちゃそれがわかんなくてもう聞き返っちゃった。待って、もうツッコミもないのって思って。待って、今何見てんのって。めちゃめちゃヒヤヒヤしちゃった。言ってくれないんだもん、途中から。怖いよね。言っても無駄って思っちゃったのかな。まあでもね、おかげで今ね、すごい、でも安心して食べれてる。もう今はチョコ先生が整理整頓してくれたやつだから安心してもう食べられる。今入ってる中身は食べてもいいんだっていうね、志で食べてる、現在。前はビクビクしながら食べてたの。全然まだ食べれるっていう気持ちで食べてた。なんか僕がもしかしてお腹弱い理由って、そういうことだったのかもしれないなとか思いながら生きてる。お腹が弱いんじゃなくて食べ物が強かった。多分そう。多分食べ物が良くなかったんだと思う。